こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は基本単語を覚えようということで、アロハを取り上げてみました。アロハというと、アロハカーコーみたいな感じで、この講座も始めてもいいかなと思ったりしますが、挨拶の言葉ですよね。ですが、アロハは挨拶だけではない、本当にいろんな使い方をする言葉なので、その辺をたどりながらハワイ語の基本的なところをご説明してみたいと思います。まずヘメレアロハ。ヘメレ、メレですよね、に不定冠詞がついて、メレがメレがどういうメレなのかを説明しているのがこの後ろについているアロハです。説明は後ろから。アロハというと、愛すべきとか、ね、愛とか訳されたりしますけど、アロハが語られているメレ、アロハ愛されているメレ、いろんな意味があると思いますけど、この場合は、状態動詞なんですけども、形容詞的に使われている。後ろにあるときは説明の言葉になる。次、アロハが文頭に来ている場合、文頭に来るときは動詞なんですね。ある状態であることを表す動詞として使われている。アロハのおかわい、これはかわいい島ですね。島の名前に、固有名なんで主語であるときには沖縄がついている。カワイ島は、ここはアロハの愛されている状態であると。カワイ島はいろんな人に、多くの人に愛されている島ですと。そういう意味合いです。アロハの語のところを動詞として訳した方がハワイ語のニュアンスには近いです。では次、他動詞のアロハの使い方を見てみたいと思います。他動詞のアロハ。他動詞って何って感じかもしれないんですけど、他動詞というのは他に働きかける動詞なんで、目的語を持つ動詞です。例えば、アロハバウイケクラ。これクラ、スクールって意味合いだとすると、イケクラ、学校をですね。アロハアウ、私は学校のことが好きですと。ここは愛するという、好きです、好きであると、愛するという動詞として使われているアロハですね。次、アロハバウイヤーオエ。これは I love you ですね。私はイヤーオエ、オエはあなたですけど、あなたのことが好きですと。この場合、こっちのいいと、このイヤーのいいは同じなんですが、こんな風に代名詞が後ろに来てる。固有名でもそうなんですけど、固有名とか代名詞が目的語の場合は、いではなくて、このイヤーが使われる。そういう使い分けがあります。次。ずっと私、アロハを愛するとか、愛されているとかって訳してきたんですけども、愛とかラブとは訳せないアロハもあるというところを次お話ししたいと思います。アロハイノ。イノっていうのはバーッと良くない意味合いなんですね。で、どういうことかというと、アロハイノっていうと、かわいそうにとか、ひどいわねとか、そんな意味合いなんですね。おっきの毒にみたいな使われ方だったり、使われ方もしますけども、この場合は何か愛すべきものが目の前にあるわけではないですよね。ただその目にした状況に対して心が動かされているという意味ではやっぱりアロハなんですね。こんな風に愛とかラブとかって訳してしまったら、
その意味合いというかニュアンスを取り違える場合があるので、アロハときたらまず愛とかラブとかではなくて、何かそこに深い思いがある、心が動かされていると、なんでどうしてその心が動かされているのかなというところから訳を探すと。愛と言ってしまったらそこから進めないので、まずは何かを言葉を当てるとしたら、私はとりあえず深い思いというところからその内容を探るようにしています。アロハときたら愛、ラブとか訳す前にどういう思いがそこに表現されているのかなっていうところに想像力を働かせていただけたらなと思います。命令のためのハワイ語ミニ講座終わります。